저기 1번 아니에요? 이제 2번을 쓰세요. では2番ですね。2番を書いてください。ではこっちの方に来てください。 두 증인이 누군가. まあ、2人の証人って証人は誰なのか、黙示録に出てくる証人ですよね。2人の証人は誰なのか。 누군가 이렇게 해놓고요. 그 다음에 2人の証人は誰か。 되게 여기 계시록 では黙示録の 우리 한번 이거 한번 읽어봐요. 黙示録の11章3節から12節のところでありますので、皆さん開いていただければと思います。黙示録の3章11章の3節から12節まで읽을까요? 천천히 사람들 다 오픈한 다음에 성경 열어야 돼. 네. 본인들이 직접. 3から12節のところで、曽我部さん読んでいただいた方がいいね。私がそれを許すので、私の2人の証人は荒布をまとって1260日間予言する。彼らは地を治める主の御前に立っている2本のオリーブの木、また2つの燭台である。もし誰かが彼らに害を加えようとするなら、彼らの口から火が出て敵を焼き尽くす。もし誰かが彼らに害を加えようとするなら、必ずこのように殺される。この2人は予言をしている期間、雨が降らないように天を閉じる権威を持っている。また水を血に変える権威、さらに思うままに何度でもあらゆる災害で地を打つ権威を持っている。2人が証言を得ると、底知れのところから登ってくる獣が彼らと戦って勝ち、彼らを殺してしまう。彼らの死体は大きな都の大通りにさらされる。その都は霊的な理解ではソドムやエジプトと呼ばれ、そこで彼らの主も十字架にかけられたのである。諸々の民族、部族、言語、国民に属する人々が3日半の間、彼らの死体を眺めていて、その死体を墓に葬ることを許さない。地に住む者たちは彼らのことで喜び祝って互いに贈り物を交わす。この2人の預言者たちが地に住む者たちを苦しめたからである。しかし3日半の後、命の息が神から出て2人のうちに入り、彼らは自分たちの足で立った見ていた者たちは大きな恐怖に襲われた。오케이. 2人は天から大きな声がここに登れというのを聞いた。そして彼らは雲に包まれて天に昇った。彼らの敵たちはそれを見た。 이거 굉장히 우리 신학적으로 이거 해석이 굉장히 힘든 성경 부분이. 神学的に解釈しづらい難解なところでございます。 근데 제가 아주 쉽게 설명해 드릴게요. それを分かりやすくできる分かりやすく説明させていただきます。 준비됐어요? 準備はよろしいでしょうか。 야, 여기다 이제 1번 이렇게 써요. 1番ですよね。 1번. 이 두 증인을 뭐라 그러냐면 여기 2人の証人ということを 두 감람나무들 그랬어요. 2人の証人についてどう呼んでるかしまったら、これはオリーブの木ということを出ていますよね。 그리고 또 두 촛대 그랬죠. 2本のオリーブの2本のオリーブの木と、そして2つの燭台というものに出ております。 같은 말로 그냥 우리가 두 감람나무 그렇게만 알고 계세요. それをですね、2本のオリーブの木ということで分かっていただければと思います。 그러면 이 두 감람나무는 누군가 했어요. 2本のオリーブの木は誰なのか。 두 감람나무는 누군가? 2本のオリーブの木は一体何者なのか。
그 답이 여기 로마서 まあそれの解釈がローマ書の 24절에 있는 거예요. 11章の24節に書いてあります。 예. 우리 한번 들여다봐요. ローマ書のところを見ましょうか。11章4節のところありますね。ではローマ書の11の24節を読ませていただきます。あなたが本来の野生であるオリーブから切り取られ、元の性質に反して栽培されたオリーブにつなぎされたのであれば、本来の栽培された枝であった彼はもっとたやすく自分の元のオリーブにつなぎされるはずです。 우리 선교사님, 거기 첫 번째가 뭐라고 물어보세요. 한번. 最初のオリーブの木というものは何でしょうか。それは野生のオリーブですね。 하나는 뭐예요? 野生のオリ야, ーブ。 본부터 그 야생은 나중에 하고. もう一つは最初のものは元のオリーブ。元のオリーブから書きましょうか。元のオリーブ。 본 올리브예요. 오리지널. 元のオリーブと書いてますよね。 그다음에 여기는 또 야생 올리브. もう一つは野生のオリーブですね。本当のオリーブと書いてます。聖書は元のオリーブと書いてますね。日本のオリーブはについて元のオリーブと本来のオリーブでしょうか、野生のオリーブ2つですね。 이게 저 일본 말로는 뭐로 돼 있죠? 하나는 모두 원래 올리브가 있고 또 하나는 2つのことがあって本来野生であるオリーブって言われます。元のオリーブですよね。オリジナルがあって野生のオリーブがあるっていうですね。 근데 이제 영어로는 뭐로 돼 있냐면 natural olive, 그러니까 본 올리브. 그다음에 이제 저쪽 거는 야생의 와일드란 건 더 들어있는. 一つは野生というものがあって、ワイルドオリーブというものとネチュラル、これもともとあるオリーブという2つの区別がありますよね。 Natural. 예? 이제 이 로마서 11장에 가서 그 유대인 이야기를 하면서 이제 그런 이야기하는 거예요. ローマ書の11章によるとユダヤ人の話、異邦人の話の中でこういう内容が出ております。 이건 이제 사도 바울이 지금 본 이야기인데 これは使徒パウロの話ですよね。 이 요한이 묵시록에서 또 본 거예요. その内容につきましては黙示録でヨハネが見たことでもあります。 요한이 묵시록에서는 뭐로 봤냐면 두 증인으로 본 거예요. でヨハネは2人の証人としてそれを見てるわけですよね。 왜 두 증인이라고 그러냐면 요한이 볼 때는 이 사람들이 전도하는 사람들이 그래서 증인이라고 그러는 거예요. なぜ証人ということを言ってるんでしょうか。証人というのは証人というのは伝えるもの、イエス様の証人みたいですね。証人ということで伝えるものという理解なんですよね。 그건 나중에 자세하게 내 말씀드리지만 또 보세요. 자세하게 나중에 말씀드리죠. 詳しいことは後ほど申し上げますけど、 요 본 올리브 추리는 누구냐면 이거 정확하게 말하면 저 유대인인데 で元のオリーブは一体何者でしょう 여기 か。 유대인 중에서 여기에서는 こ 뭘 れはユ 얘기하냐면 ダヤ人ですけど、 이 14만 4천 메시아닉 유대인을 말하면 14万4千人のメシアニックのユダヤ人ですよね。14万4千人メシアニックのユダヤ人。 여기다 이렇게 これが Revelation 계시록 黙示録の7章の3節から8節までにあります。黙示録の7の3から8まで。 이게 한 증인이 지금 증인 둘 중에서 한 증인이 それが2つの証人の中で1つの証人がいわゆる、はい、これは1つの証人ですね。1つのグループの証人、1人じゃなくて1つのグループですね。
다음에 여기 우리 야생 와일드 올리브 트리는 누굴 말해요? 野生のオリーブは誰を指してるんでしょ 이건 이방인을 う 이야기합니다. それは異邦人の証人です 이방인. 異邦人の証人 예, 이방인 증인이에요. 요 사람들은 이제 이렇게 둘이 있는 걸 이제 이야기했어요. じゃあ2つのグループについて語っています 그런데 근데 이제 요한계시록 여기 묵시록 여기에서 先ほど黙示録の21章のところに見ましたら 여기 2番目 묵시록 우리가 이 내용을 읽었어요. 요한이 딱 보니까 その内容を、ヨハネは見ると 예, 두 증인이 복음을 전하는 거예요. 2人の証人は福音を述べ伝えるっていうことですよね 두 증인이 복음을 전했어요. 2人の証人が福音を述べ伝えると、証人になるんですね 그 다음에 뭐 어떻게 돼 있어요? 여기 내용을 여러분들 읽었을 때 その先ほど黙示録の11章の3の12節のところで内容によると 이분들이 어떻게 돼요? 복음 전하다가 살해받아요. 죽어요. 순교당해. 福音を述べ伝えながら、여기 殉教するんですね、 예. 殉教する2人の証人の2つのグループがですよね、一番のところ2つのグループの証人がはいそして2番目は最終的には殉教されるというですね 순교당하는데 우리 지금 여기 묵시록에 여기 보면은 전 세계 사람들이 이 사람들이 순교당하는 걸 다 본다고 그랬어요. この内容によると全世界の人々はその殉教されることを様子を見るっていうものが書いてあります 그런 말 거기 써 있죠. そこに書いてありますか皆さん 그렇죠? 여기다 전 세계 사람들이 다 본다고 그랬어요. 全世界の人々がそれを見るという、知られるということでしょうか 그게 어떻게 이렇게 볼 수 있어요? それをどのように見ることができるんでしょうか 지금 오늘날 어떻게 해? 今日このことを考えてみましょ 우리가 텔레비전이나 세텔라이트 텔레비전이나 유튜브나 뭐나 다 볼 수 있는 거예요. 전 세계 사람들이. う今は全世界は YouTube やさまざまなマスコミを通して全世界見れるような仕組みになっていますよね 이게 이제 무슨 이야기냐면 전 3년반이라는 말 이 사람들 알아요? はい全3年半という7年間の観覧の中で全3年半というものがありますね全3年半という 이게 전 3년 반 때 일어나는 일들이 これが7年の観覧の中で全3年間の間に起きる出来事です 나중에 이제 제가 자세하게 설명할 거예요. 後ほど詳しく申し上げます 이것을 요한이 본 거예요. それをヨハネが幻見たわけですよね 요한이 보기를 전 3년 반 때 이 두 증인이 나타나가지고 복음을 열심히 전하는 장면을 본 거예요. ヨハネが見たものは全3年半の間には2つの証人2つのグループ証人が現れて全世界に福音を述べ伝えるそれで殉教する 그렇게 순교당하는 것 보고 殉教する姿を見るし 이거 세계 사람들이 다 보는 거예요. それが世界の人々がそれを知られている 그 다음에 무슨 일이 일어나요? 그 다음에 무슨 일이? 次はどういうことが起きるんでしょ 여기에 うか 보면 여기 뭐가 있어? 이 사람들이 죽었어. 그 다음에 어떻게 돼요? そういって彼らは死んだわけですよね殉教して亡くなったわけです 어떻게 돼 있어요? どのようなことを聖書書いてありますか 죽어서 살아나야 안 살아나요? で死んだ後に蘇られますよね 거기 나오죠 성경에. その聖書に皆さん出ておりますよね 그렇죠? 그러니까 이분들이 뭐 부활한다는 소리예요. それは復活するということですね蘇る復活する 부활하는 거예요. 부활하고는 이분들이 지금 이 전 3년 반 이렇게 우리가 3년 반 이렇게 있잖아요. 이때 前世がとこう3年半がありまして7年間の観覧 전 ですね 3년 반 끝나면서 이때 서로 이분들이 제3년하고 부활해가지고 어디 공중에서 이 공중팀들을 다 만나는 거예요. 空中 예수님을 만나는 거예요. イエス様に出会うわけであります
이게 지금 공중에 예수님이 계시잖아요. イエス様は、 나중에 얘기하겠지만 空中サリンがありますよね。 여기가 부활해가지고 공중에 올라가서 예수님 만난다 이렇게 써놓으세요. まあ、空中に引き上げられて空中で蘇られて空中でイエス様に出会う。 예, 전 3년 반 끝나면서 前3年半が終わる時に終わってから、空中に、蘇られて空中でイエス様に出会う。皆さんこれ分かりますか？こう空中サイリンがありますよね。ここで出会うということですよね。地上サイリンが最後になりますよね。 됐어요? よろしいでしょうか。 자 이제 이렇게 먼저 해놓고 제가 저 칠판을 쓸 거예요. これから向こうのホワイトボードを使いたいと思いま 쓸 수 す。 있죠? 예? 오케이 저리 가요. では向こうの 여러분들 전부 저쪽으로 보시래 이제. 오케이. 넘버 3. では3番ですよね。 넘버 3로. 오케이. 우리 저기다 재림 시나리오라고 썼지. 今ジェリムの、サイリンのシリーズというのが書いてありますね。 재림 시나리오. サイリンシナリオ、サイリンのシナリオを書きますね。 이걸 좀 공간을 크게 잡으시라고 그래요. 空間を広く皆さん、늘 用意してくださ 크게 い。 잡으셔야 돼. 조그맣게 하면 안 돼. 大きく皆さん書いてく 이, ださい 이 ね。 칠판처럼 커야 돼. このホワイトボードのように大きく皆さんスペースを準備してください。 오케이? 예. 세 페이지로. 3ページぐらいで備えてください。 자. 제일 먼저 여기 지금 보면은 공중 재림 여기다. 空中サイリンという意味ですよね。空中サイリン。イエス様のサイリンですけど空中サイリンですよね。 예, 성경 구절 聖書の箇所は 데살로니가전서 第一テサロニケ 4장 14절에서 4章14から16節に書いてあります。 우리 요거 한번 선교사님 좀 읽어주세요. 천천히. 第一テサロニケの4章14から16節、4章14から16節ですね。皆さん準備できていますか？第一テサロニケ4章の14から16。イエスが死んで復活されたと私たちは信じているなら、神はまた同じようにイエスにあって眠った人たちをイエスと共に連れて来られるはずです。15節。私たちは主の言葉によってあなた方に伝えます。生きている私たちは主の来臨まで残っているなら、眠った人たちより先になることは決してありません。 16절까지예요. で、16節、すなわち号令と御使いの頭の声と神のラッパの響きとともに主ご自身が天から下って来られます。そしてまず、キリストにある死者がよみがえり、そして17節、それから生き残っている私たちが彼らと一緒に雲に包まれて引き上げられ、空中で主と出会うのです。こうして私たちはいつまでも主と共にいることになります。アーメン。 이게 무슨 말이에요? どういう言葉でしょうか？ 예수님이 공중에서 내려오실 때 イエス様が空中から再臨なさるときに、 신부감들을 데리고 내려오는 거예요. 神父の、候補者たちを、連れてくるということですよね。一人ではなくて一緒に連れてくると。 그 사람들이 누구예요? そ 신부감. の人たちは一体誰でしょうか？ 구약과 신약에서의 유명 인사들이에요. それは旧約新約において亡くなった信仰の人々なんですよね。 아브라함이니 모세니 뭐 유명 인사들 있잖아요. 다윗이니
まあ、信仰を持って亡くなったダビデもアブラハムとかですね、そういうモーセとか、そういう人たちをイエス様が空中される時に一緒に降りてくるということですね。 베드로니, 요한이니, で、ベドロとヨハネとか、 사도 바울이니 이런 사람들 아주 유명한 사람 왜 데리고 내려와요? 왜 그 사람들이 내려와요 같이? なぜ旧約聖書のこの亡くなった信仰の人々と一緒に降りてくるんでしょうか。 웨딩 これは婚姻ですよね。 웨딩 하려고 웨딩 まあ、 결혼식 まあ、これ結婚式というより婚姻ということに、それのイベントですよね。 이분들이 아직 결혼식을 안 했어요 예수님과 それはイエス様と一緒に婚姻に迎えたことはないので、まあ、婚姻のためにまあ降りてくると。 이제 결혼을 해야지만 나중에 이 사람들이 천년왕국 때 지도자들이 되는 거예요. まあ、婚姻にこう迎えることによって、その資格を得られることによって、千年王国においてのそこでの、まあ、共にこう、まあ、王としての君臨することになります。 천년왕국이만이 아니고 신천신지에서도 이제 지도자가 되는 사람들. 千年王国だけではなくて、新天新地においても、そこでも主と共に、まあ、王としての使えるということですよね。 그러니까 지도자가 되려면 결혼식에 참여해야 돼요. つまりイエス様を花婿花嫁としての結婚式というものは霊的にそれほど大切な意味があるということです。 예수님의 신부가 돼야 돼요. イエス様の新婦になる必要があります。 굉장히 중요한 개념이에요. すごく大切な概念であると思っております。 그러니까 이 구약과 신약 때의 유명 인사들이 좋은 기독교인이지만 아직 신부가 안 됐어. まあ、本当に旧約の時代にまだこう、まあ、素晴らしい神の、用いられた人であるけど、まだこの新婦としての、まあ、結婚婚姻に預かってない人々ですよね。 그래서 신부 면허증을 주려고 이렇게 지금 데리고 내려오는 거예요. まあ、ある意味で分かりやすく申し上げたら新婦のライセンスを差し上げるという、 라이센스에. まあ、そういうことで、まあ、理解していただくことでしょう。 그런데 이 바울이 환상을 딱 본 거예요. 바울이 이 사람들이 내려오는 걸 본 그 환상을. つまりパウロはこう第一テサロニケでその幻を見てるわけなんですよね。 환상을 볼 때 어떻게 본 거예요? どのように見たんでしょ 이 사람들 내려올 때는 이 사람들의 혼과 영은 예수님과 같이 내려오는 거예요. 낙원에서. う。つまりこ本が良うその信仰の人々はこう魂と霊を持って楽園から降りてきたということですね。来るんですよね。 그렇죠?そうですよね。 그 사람들의 육은 어떻게 돼 있어요? しかしその人々の陸は今どこにいるんでしょうか。 잠자고 있는 거예요, 이 세상에서. それは 땅에서. この地上で土の中で眠ってるわけなんですよね。 그렇죠? そうですよね。 그래서 바울이 본 거예요. 잠자는 자들이 일어난다는 거예요. だからパウロがそれをどのように理解して書いてるんでしょうか。眠っているものは、起き上がると引き上げられていくというものを表現がですよね。 그러니까 아브라함의 육도 잠자다가 일어나고 つまりアブラハムの眠っているアブラハムも眠っているものがよみがえられる。 다윗이니 베드로니 바울이니 まあその時の信仰を持って亡くなったすべての人々がそのようにまあよみがえられるわけですよね。 그러니까 그분들의 육과 이분들의 영혼과 만나는 거예요 여기서. つまりその人々の信仰の人々のもう魂と霊と体が一体になっていくということの理解です。 그러니까 예수님의 이 부활체 모습이에요. 이 공중에 있는 사람들은 지금 이런 모습이 아니에요. 부활체, 예수님의 부활체 모습. つまり私たちは今のこの陸の体ではなくてこの復活の体、栄光の体に変えられていくという理解です。 제 말 잘 따라오세요? 皆さんついてきてますか？ 네? え？ 오케이. 요 성경 구절 때문에 그 안식교가 생겨나 안식교. まあこの聖書の解釈によって安息教がまた別の解釈で生まれてくるわけですね。 이 안식교의 문제점이 뭐냐면 안식교가 安息というのはセブンスデイ 요 の 말씀을 어떻게 セブンスアドベントのことですね。 해석하냐면 この言葉 안식교가 をどのように解釈するかとしましたら、 안식교는 사람이 죽으면 우리가 죽으면은 낙원 가는 게 아니라는 거예요. 我々が死んだら、まあ、セブンスアドベントのところでは死んだら楽園に行くわけではなくて、 안 가고 뭐냐면 전부가 다 잠잔다는 거예요 땅에서. その全てがそのまま土の中で眠っているという解釈をするわけですよね。 그게 안식교 교리예요. それがセブンスデイの、まあ、距離です。 그래가지고 나중에 이 세상 끝날 때
심판이 있을 때 우리 다 일어난다는 거예요. それで彼らの教理によると、最後の裁きの時にこの霊と魂が一緒に体ともにこう復活するという理解が彼らの解釈です。 그러니까 안식교가 이 성경 구절을 잘못 해석한 거예요. 安息教というつまりセブンスデイアドベンチャーはそういう間違った解釈をしているわけなんですね。 참고로 알고 계세요? 参考として理解していただければと思います。 오케이? 자, 지금 예수님의 신부가 되는 오케이? 첫 번째 그룹이 이 그룹인 거예요. つまりイエス様の神父になる最初のグループ、第一のグループが上からいわゆる降りてくるという。 이걸 내가 이제 A 그룹이라고 그래요. A これを一応 A グループとして、はい申し上げたいと思 이게 いま 첫 す。 번째 그룹이에요. それが最初のグループですよね。 예. 우리는 이 그룹에 속하지는 못해. 我々はこのグループに属するわけではありません。 우리는 지금 살아 있으니까. まだ私たちは生きていますので。 자, 그리고 두 번째 B 그룹이 있는 거예요. では B グループがありまして、 여기가 이제 영어로는 랩처라고 그러지. 英語では랩처という景況という불러. 景況ということになりますね。景況、 景況、휴거、 계익교? 예, 계익교. 여기다 줘. 오케이. 휴거、景況、引き上げられるんですね。 참고로 아직 한 나라마다 이 단어가 달라. 国によってそれぞれの言葉が違うわけですけど、 이 중국 사람들은 삐띠 그래. 삐띠. 中国人は PT、 우리는 한국 사람은 휴거 그러고. 韓国人は휴거。 우리는 이 단어를 이걸 쓰네. 중국 사람들이 이 단어 안 써요. 어떤 이게? 韓国人も日本人は景況という表現を使っていますよね。 자, 여기 데살로니가 전서 第一テサロニケ 4장 の 17절이에요. 4章の17節に書いてあります。4章の17節を読ませていただきます。17節、それから生き残っている私たちが彼らと一緒に雲に包まれて引き上げられ空中で主と会うのです。こうして私たちはいつまでも主と共にいることになります。 아니마세. なります。ます。 이제 우리 살아있는 우리가 들림 받는 거예요, 이렇게. つまり 우리가 여기 올라가는 거예요. 生きている私たちは引き上げられるということがありますよね。 근데 이것은 특별한 기독교인이지 모든 기독교인이 아니에요. そこには全てのクリスチャンが当てはまるんでしょうかしたらそうでもない。 예수님을 사랑하면서 우리가 아까 두 증인들을 봤지만 복음을 전하는 사람들이에요. つまり私たちはさっきの2人の証人ということを形見ましたけど、福音を述べ伝えるということが大切なんですね。 이게 무슨 그룹이요? それがどういうグループでしょうか。 B 그룹이에요. B こ 그룹. れが P グループ、生き残っているものが引き上げられる。 B 그룹이. 이 사람도 여기 올라갔어 이제. 예? 生き残っているものは上に引き上げられると。A グループは上から降りてくる。 그다음에 우리가 이제 두 증인 봤어요. そこで2人の証人について、2つの証人について私たちは学びました。 전 3년 반이에요. それで7年間の間において前3年半と後3年半がありまして、 후 3년 반이에요. 前と後3年半というものがあります。 여기에 결혼식, 婚宴、 결혼식이라고. いえいえ、結婚式という婚宴ですね。婚 혼인잔치. はい。 성경 구절 聖書の箇所は 여기다 계시록, 黙示録の 오케이. 계시록 黙示録の19章7から10まで。 여기에 예수님의 지상 재림. これイエス様の地上再臨ですよね。 묵시록 黙示録の19章11から16節にあります。 여기다 적어요. 이 기간 동안에 この期間ですね。 요 13 기간 동안에 はい。13 두 증인은 휴거 안 당하고
여기에 들어가서 전도하는 사람들 여기다 두 증인 여기다 조금 하겠습니다. つまりこっちは2つのグループの証人について学びました。この頃全3年半の間は彼らは景気をされることなくてここで福音を述べ伝えるグループですよね。伝道するグループ、伝道する人。 두 증인은 2つのグループの証人 휴고당하지 は 않고 휴고당하지 景気 않고 をされず景気をせず最後のこう使命を果たす福音を述べ伝えるグループだということです。 그분들이 누구요? 그분들이 その人々は誰 그 で 중에 しょう。 하나가 뭐예요? 一つは 메시아닉 유대인들이 それは一つはメシアニック中ですね。メシアニックのクリスチャンたち。メシアニック。 두 번째는 순교자 이방인 순교자들이 で2番目のグループは異邦人の殉教者グループですよね。異邦人の殉教者グループ。1番は元のオリーブ、2番目は野生のオリーブっていう表現ですよね。 이분들이 죽었다가 이분들이 부활해가지고 그 다음에 승천해서 여기로 올라가는 거예요. つまり彼らは殉教した後にこう後ほど引き上げられて今の3年半の終わる頃前3年半のところで空中に引き上げられるというこれが 요 점산연방 끝날 때 여기 요때 3年半が終わる頃に 네. 그래서 이분들이 여기 올라간 거예요. そして上に引き上げられていきま 그러면 す。 요 14만 4천을 무슨 그룹이라고 그래요? 우리가 14万4千のグループはどういうグループ 이건 でしょうか。 C 그룹이에요. C 그룹. いわゆるこっちは殉教される殉教するグループは C グループ ABC 그 C という 다음에 ことですね。 순교자 이방인 순교자들 D 그룹이에요. と異邦人の殉教者は T グループ。4つのグループが上でそれぞれの種類が空中で出会う。 그러니까 이 특별한 그룹들이에요. それはスペシャルなグループと言えると言います。 자, 그러면 이 혼인잔치에 몇 가지 그룹이 들어가요. では婚宴のところには、いくつのグループが入るんでしょうか。 B 그룹, C 그룹, D 그룹. そこには ABCD グループが、そこに、招かれるというわけですよね。 여기 앉아 있는 분들은 어느 그룹이? ここに座っていらっしゃる方はどういうグループに属するでしょ 네? B? う。D 殉教者 B D. ハレルヤ 이거 봐. 이 B 그룹 B 그룹 우리가 지금 할 수 있는 거는 B가 아니면 D야. 我々はできることは2つのオプションしかないんですよ。P か D か D か B ですよね。 그렇죠? どうでしょ 한번 B가 되고 싶은 사람 손 들어봐. う。P の方は手を挙げていただけますか。 B グループに入りたい 오케이.殉教者 어깨 내리세요. 殉教者がいない。 D 되고 싶은 사람 손 들어봐. D の殉教者のグループに入りたい。わあ、 오 하나. 命をかけ 제대로 て 들어 제대로. しっかり手を挙げてください。 오 하나 둘 셋 넷 많아요. 저 우리 아이. 한국 팀들도 있고 내리세요. はい。 이게 또 신기한 게 여러분들 참고로 이제 좀 있으면 이제 밥 먹어야 되는데 命をかけるグループですよね。 내가 이것을 중국에 가서 중국 기독교인들에게 하면은 またこのセミナー同じ内容をまた中国で講義しましたら 내가 똑같은 질문을 해요. 同じ質問をさせていただきます。 그러면 여러분들 B가 될래요? D가 될래요? 그러면 뭐라고 대답해? 그 사람들? P がいいですか D がいいでしょうかしたら彼らの反応はどうでしょう。 almost 90%, 90%가 다 D가 된다. 90% が D になりたい、殉教したい、命かけたい。命かけましょう。怖い。 내가 한 몇 개월 전에 베트남에 갔어. 数ヶ月前にまたベトナムに行きまして、 베트남 가다 똑같은 이야기 해줘. 同じ講義をいたしました。 거의 100%가 다 D가 된다고. 100% が D になりたいっていう、もう
命をかける 미얀마가도 똑같아. ミャンマーでも同じような反応がありました。 이 중동에 있는 우리 기독교인들 있죠? 예. 물어보면 거의 대부분이 D가 된대요. まあ中東にいるクリスチャンたちもほとんどが D のグループに入りますよね。 근데 일본은 거꾸로예요. で日本は反対ですよ。もう生き残りたい。なんとかして、なんとかして、死にたくない。 저기 우리가 여기 이 A, B, C, D 그룹 중에서 이거 가만히 보세요. 이 A 그룹에 A 그룹 사람들이 A グループの人は 이 사람들이 있어요, 없어요? A グループは D ネオグループには A 그룹 入っ 사람들이 이 하여튼- 순교당한 사람들. 예수님의 제자들 다 순교당한 사람. つまりイエス様の弟子たちもみんな殉教されましたよね。殉教しましたよね。 그렇죠? そうですよね。 구약의 사람들은 순교한다겠죠. 旧約の預言者たちはどうでしょうか。 그런데 신약의 사람들은 순교당한 사람이 많아요. まあ、特に新約の時代においては殉教する人たちも多くいましたよね。初代教会。 이 우리가 이제 하늘나라에 올라가면은 이 순교자 그룹이 가장 높은 로얄 그룹들이에요. まあ、つまり私たち神の御国にたどり着きましたら、意外と殉教した人たちが一番ロイヤルグループに入ることは聖書の約束です。 예수님도 순교받습니다. イエス様さえも殉教しました。 그렇죠? そうですよね。 근데 들림 받은 사람이 성경에 보면 두 사람이 딱 있어요. まあ、引き上げられた人物は聖書の中では2人の人物を取り上げています。 누구요? 誰でしょうか。 에녹하고 엘리야예요. エノコとエリアですよ 그거 ね。 꼭 노트에 적어놓으세요. では皆さん書けてください。2人しかいません。 에녹하고 엘리야예요. エノコとエリア。 성경 구절이 어디 나와요? 聖書の箇所はどこでしょ 예? 내가 성경 구절 드릴게. 에녹은 う。エノコは 창세기 5장 24절이 漱石の講師の24節。 에녹. 漱石の講師の24節。 에녹은 창세기 그래, 에녹 5장 24절. 24節。 엘리야는 エリアは 열왕기 하 第2の列王記 2장 11절이. 2章の中2節。 예. 열왕기 하 2장 11절. 엘리야 11절이요。 11. 中1ですよね。2章の中1節。 11. 오케이. はい。 참고로 알고 계세요. まあ、参考として2人は死んでなくて死なずに天に引き上げられました。 그런데 이게 재림 시나리오예요. それこそこれが今サイリンのシナリオなんですよね。テーマがサイリンのシナリオですね。 이제 오후 시간에 더 여기에 대해 더 구체적으로 이제 우리 공부할 것도. ここのレクチャーにはもうちょっとこれについて詳しく学びたいと思います。 지금까지는 그냥 아웃라인, 그냥 이렇게 뭐라고? 개요. これが今までのアウトラインであってもうちょっと深掘りをこれからしていきたいとここから思います。 도움이 되세요? どうですか皆さん役に立ちますか。 예. 지금 오늘 아침에 굉장히 중요한 것들 공부했어요 우리가. 朝はこのサイリンシナリオというとても大切なテーマを取り上げました。 기도하고. 主を感謝いたします。神を愛する人々、神の御心にかなうものとして歩んでいる人々のためには、神様は私たちが見たこともない、聞いたこともない、国内思い描いたこともない素晴らしいことを神様はこのような再臨のシナリオを解いて備えてくださったことを心から感謝いたします。この時代に生まれた私たちがこの時代においての私たちの役割と使命がいることを覚え、心から感謝し主の皆を賛美いたします。主イエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。